木村さんのかっこいいエピソードがあって、TBS で顔合わせがあった時に、山本祐介です。よろしくお願いしますって挨拶言ったんですよ。僕の上から下までずっとこうやって見て、仕事されたんですよ。で、俺も帰り、車の中マネージャーに、いや、いくら木村拓哉でもあれはないよって。はい、くそっつって。で、撮影が始まります。木村さんにまた挨拶しに行ったんですよ。これ多分木村さんのもうこれなんですけど。改めて挨拶させていただきます。山本祐介です。そしたら、僕の全身見ながら、あ？知ってるよ。だって、おめえのこと知らねえやついねえだろ、って言ったんですよ。怖くないですか？かっこよ。もう顔合わせから撮影までの間に、木村さんの中でプランがあったんですね。僕をもう、一コロにするプランがあったんでしょうね。キムタク。俺、マジ抱かれてもいいと思いましたもん。かっこよ。キムタク！それは、ずるい。ずるいわ。でも、そっからですよ。もう、ずっとお前、車今何乗ってんだって。あ、何乗ってます。今度、お前んち、どこなの？その時、恵比寿住んでます。とか、あ、今度はちょっと行くわって。これ多分、オフィシャルに言ってんだろうなって思ったんですよ。来たっすか？休みの日、もう全然撮影終わってちょっとしたぐらいかな。僕家で寝てたんですよ。家は知ってたんですよ、場所は。木村さんが電話かかってきて、ゆうすけ今何してん？いや、すいません、昨日休みやったんで飲みすぎちゃって今起きました。そしたら木村さんがマンションの下に、移動車レクサスなんですけど、うん、仕事終わりで、木村拓がマンション下に行って、木村拓がやば、うーみたいな。本当に家来てくれて。まあ、上がりはしなかったですけど、会いに来てくれて。あの人はね、なんか持ってるんですよ。なんかこう、人の心を引きつける何かを。カリスマみたいな。そんなこと僕さらっとできないんで。かっこいいっすね。かっこよ。キムタクかっこよ。思い描くキムタクでよかったっす。チャンネル登録してね。チャンネル登録してね。